ボンジュー、皆さんこんにちは。オンラインフランス語学校アンサンブランフランセ講師のやすこです。今日も皆さんにとても役に立つフランス語の表現をご紹介いたします。セールで買い物をたくさんするためにはお金を取っておく必要がありますよね。お金を取っておくというフランス語はどう言えばいいでしょうか。正解は Je mets de l'argent de côté。 Je mets de l'argent de côté。 Je mets de l'argent de côté。 Je mets de l'argent de côté と言いますよ。直訳すると、私はお金を脇に置く、これでお金を取っておくという意味で使います。ぜひ使ってみてくださいね。さて、フランス語をもっと勉強したいという方はアンサンブルのレッスンでお待ちしています。それではありがとう。